大和瀬市曽根町の城山公園は、日本有数の紫オンツツツジの群生地で、見ごろを迎えた花が山肌を鮮やかに染めています。紫オンツツツジは紀伊半島だけに自生する希少種で、通常のツツジに比べ花の色が濃いのが特徴です。城山公園の周辺にはおよそ2800本が自生していて、 公園の高台から雄大な海と色鮮やかな花の美しいコントラストが楽しめます。見ごろは今月20日頃まで続くということです。